おはようございます。3月14日月曜日になりました。先週はですね、まあラストシーンでグワッと上がりましたね、取りましたね。まあ40万3人の方が上げました。まあ私のこの FX の相場解説をご覧になっている方っていうのは50名前後、一般公開して100名ぐらいですから、かなりの高確率で私の相場解説がね、人に利益をもたらしてるってことがまあ分かるようになりましたね、私もね。まあでもね、その他の方も十分納得はしてると思うんですよ。あ、なるほどねって感じでね。ただそこに資金を入れるかどうかっていうのは精神力の問題になってきます。まあですので FX で大きく利益をコンスタントに作っていこうと思ったら、やっぱりね、精神力も鍛えていかなくてはなりません。精神力を鍛える場所っていうのは、まあなかなか現実ないのが現状でね、苦しければ苦しいし、悲しければ悲しいわけですからね。でも、相場で勝つっていうことは、苦しみに折れちゃう人を尻目にね、自分だけは次に進むっていう、このいわゆるね、たくましさが必要になってくるわけなんですよ。さあ、それもね、別の機会でちょっとお伝えしていこうと思いますけども、とりあえず今日は週が変わりましたので、週足の方からお話していこうかと思います。こちらです。はい、週足、すごいでしょ?ね。まあ、昔の話になりますけども、エリオット波動がこういう風にね、始まって、で、調整角を作りながらも、そのエリオット波動をぶち抜いて、それよりも上にグイッときました。これも取りましたよね。そしてここも取りましたよね。懐かしいですね。エリオット波動とは言いませんけども、上昇トレンドは、初期に作ったエリオット波動を弾みにしてですね、まだまだ上がっていくところに、今回はロシアショックっていうのが来て、で、あんまりいい形じゃないんですけども、悪い円安が今、急加速してるところです。ただ、FX をされてる皆さんは、どれだけね、私たちの暮らしに不利な円安が来ても、こっちの FX で値上がりした分だけ稼いでいくことができますから、相対感覚で言うと、何の損もないってことになるわけですよ。で、ロットを変えれば、こんな状況下でプラスも作っていけるんですよね。これからも頑張ってね、精進していっていただきたいと思います。はっきりとした上昇トレンドが出てます。そして私が指示したのは、115円の75を超えたら、買いでブレイクするよってことですよ。そうなったでしょ。その根拠ってのは、週足にも現れてます。ここを超えたからですよ。ね。まさに。はい。次は日足です。はい。日足がこういう風にありますよね。はい。115円の75。赤いマークでつけております。ここを超えたら、ブレイクで買いに入るんだよってことを申し上げて、久しいわけですけども、いかがでした?ブレイクして。勇気がない方も、ここではエントリーできたんじゃないですか?ね。日足です。引き続き、右肩上がりの状況は変わってませんから、今週もバイでいきますよ。4時間です。4時間。圧倒的ですね。ここにもね、115円の75が3000と輝いてます。この赤いラインを超えたところでエントリーした人はみんな利益。ロットによっては4、50万利益ですよ。だって、これが1日で取れたわけでしょ?これは儲かりますよね。はい。次1時間です。全時間軸が買いに入ってるわけですよ。ね。ここでぐちゃぐちゃと横ばいをしていたものも、一旦上がり、押し目を作って、はっきりと上がり、さらにもう一回押し目を作って、大きく上がったということになります。これ、エリオット波動になるかもしれませんよ。お気づきの方いると思いますけども、第三波動、ここですからね。一番長いでしょ。エリオット波動を作ろうと思うと、調整波が多少入って、またズバッと上抜けることになります。ちなみに、1ドル120円を超えると踏んで、長期でのポジションを私は120円を合わせてターゲットに持ってますからね。前もお話した通りですよ、これも。はい、以上です。どうだったでしょうか。もう、言うことなく、今週も、ロスカットを受けて反転が起きるまではずっと買いですね。まあ、このままね、2、3週間で120円突破する勢いもあるんじゃないかなと思いますよね。そうなると、日本市場は大混乱で、FX をされてない方は、お金がなくって本当に困ると思います。でも私たちは FX やってますから、円安になればなったで、儲かるわけですよ。だから、何の被害も受けずに、次の一歩を刻むことができます。まあ、しっかりと FX 身につけていきましょうということで、今日の相場解説終わりです。
よろしくメイクドック。